はい、チャミーです。今日のレポはなんとあのリッツカールトン大阪です。前々からね、あの友達から聞いてて、リッツカールトン大阪すごいでみたいな、もう内装もめっちゃ可愛いしすごいって聞いてて、行ってみました。いやー、すごい、もうなんか中世ヨーロッパって感じで、シャンデリア輝く、なんか王宮みたいな感じでした。いや、めちゃくちゃ可愛かったです。素敵でしょう。なんかルイ14世とか出てきそうじゃないみたいな、そう、こんな感じ、マリー・アントワネットみたいな、なんかあれですね、ヨーロッパ貴族のこの世界観めっちゃ可愛かったです。そう、今度ね、なんかこう喫茶店行ってみたいなと思って、この日はちょっとね、あの時間がなくて、あのエントランスとか、こういう感じで見るだけになっちゃったんですけど、ちょっと今度ね、1階の喫茶店行ってみようかなと思ってます。めっちゃ可愛いでしょう。これもなんか見てるだけで飽きないというか、ほんとゴージャスでリッチですごい可愛い、なんかあの美術館見てるようなね、そんな感じの、そう、素敵でしょう。これはね、多分ティーとかそういうジャムとかを売ってるところかな。で、なんかね、お花屋さんとかもあって、そう、こんな感じでね、あのランプも素敵やし、こう絵画がね、ところどころに飾られてて、すごくこう、あのゴージャス、本当にね、床も大理石でピカピカやしね。そう、なんかで、これちょっと一回外出てみたんですよ。これが外です。で、こんな感じでマーライオン的なね、リッツカールトンのこうシンボルでもあるこうマーライオンが、ありまして、そっからこうね、中に入ってみて、そう、すごいでしょう、このゴージャス感。このシャンデリアがまたすごいよね。そう、一回行ってみてってこう友達から勧められててね、なんかこう一個一個のこのね、あの飾り方というか、めっちゃいいですよ。トイレだけでもこんなゴージャスなんですよ。そう、トイレ行ってね、ちょっと見てみました。以上、レポでした。